ここで、初めて日本に来た時はニューヨークのため息という大変素敵なキャッチフレーズ、まあ、今でもため息が時々出るんですけども、また日本には UPI 極東支局長を夫人といたしまして、前後6年間も住んでおりました。大阪でも大変お友達が多いそうです。流暢な日本語もおしゃべりになりますし、相変わらず美しい容姿と、それから素敵なハスキーボイスで、これからミスター・ルイスをバックに歌います。どうぞ皆様温かい拍手をめっちゃ連絡します。Yesterday,
dreaming.